まどかさんを呼びます。私を招待してもらった方がいい。で、これ入った方がいいんだよね、朝から。入りました。はいた。そしてこれミュート。しなくていいです。ミュートしないで。オッケーオッケー。ラブちゃん見てくれ。聞こえますか？聞こえますか？聞こえてますか？聞こえてますか？皆さん。聞こえる？待って、まどちゃんこれ逆。こうね。オッケー。これでいいのか。ね、なんか画面が変なんだよね。どうしたらいいのかな。私が違うのかな。縦がいいのかな。いや、どうだろう。わかんない。聞こえてる。ありがとう、あいこちゃん。ラブちゃん。でもね、こっちで見てる分にはね、普通だよ。これ近すぎる。近い。これ見えてる。どっちこっち？皆さんこんにちは。こんにちは。ね、顔やる？顔やる。どうやってやんの？あっちはやったの？これか。やってないの？近いから。横になってる？横になってるって。やっぱこう？朝子の電話かな。でも朝子のお友達でしょこれ。この方。そうだよね。こう？バリー。見てます。ありがとう。これどうやってさ、横にする？それでも横じゃないと、その携帯の、ダメなのかな、横じゃ。入る？入る。入んない。横じゃないとダメか。これ自体を、そう、やろうか。ちょっと、行ってきます。これね、いつもね、なびちゃんがやってくれるからね、私だったらわかんないんだよね。で、どうでしょうか、皆さん。ただいまです。こんなこと聞いていいのかわからないんですが、まだかまた立ちおーはい。縦になったぞー。そう。OK ですかね。お待たせしました。やらな今日は初のインスタライブをさせていただきます。はい、あっち見た方がいい。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日はですね、シルクロードカフェさんで行われる、イベントの全然前夜祭ということでね。そうなんです。ちょっと今私たち練習してました。真面目に。汗だくです。15分前にね。そう、たまには真面目にやるんです。いつも真面目です。で、あら先生。皆さんありがとうございます。ちょっとシルクロードカフェで、トークショーとかもやるんですけど、今日はもっとこう砕けた感じの、ざっくばらんなお話ができたらいいなと思っています。はい。そうなんです。はい。やっほー。そうなんです。そろそろじゃあ、しちゃおうかな。始めましょうか。はい。では、まず自己紹介しましょう。はい。どうぞ。
はい、レレアトゥアのあさこです。よろしくお願いします。はい、マファトゥーのまどかです。よろしくお願いします。たくさんコメントありがとうございます。私のコメント、はい。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。で、ちょっと後ろに書いてありますが、タヒチアンナイト、はい、ボル3ということで、9月の26日、もう何日後ですか？あとね、1週間ぐらいかな。ないよ。希望、願望。あさって。あさってですね。なりますが、2日。はい。はい。そうなんです。あと2日。2日後に、イベントを開催します。そのご連絡と、その裏側とか見どころというところを皆さんにお伝えしたいと思います。まずですね、9月26日月曜日、1部がですね、19時半から、で、2部が20時15分から、シルクロードカフェ、錦糸町駅から徒歩3分ぐらいですかね。3分ぐらい。結構近い。実施します。で、マファトゥーとレレアトゥアとバルアのゆうこ先生とラブ先生が来ていただきます。よろしくお願いします。ラブ先生見てますか？ラブちゃん。そうなんです。で、シルクロードカフェさんね、すごく美味しい料理を提供していて、飲み物もね、美味しくて。美味しいです。美味しいし。なんかコーヒーも、なんかすごくこだわって作ってらっしゃる。あ、そうなの？言ってました。コーヒー、じゃあ、行った時飲んでみようかな。ね。なんかご飯も美味しくて、そう。有観客で、シルクロードさんがこうイベントをするのも久しぶりですよね。そうですね。そうそう。この間私ね、ボリューム1見てきました。サウルは、そう。サチエ先生のところと、そうなんです。なぎちゃんが司会しているもへやちゃん見てきたんですけど、めちゃくちゃ素敵だった。そう、ご飯も食べたし、飲んだし、めちゃくちゃ近くでこうイベント見れるっていいですよね。本当に感動しちゃった。なので、私たちも感動してもらえるようなイベントにできたらいいなって思ってます。で、シルクロードさんも席に限りがありますので、ぜひお早めにというか、もうあさってなので、まだ予約してない方はぜひ参加してください。参加してください。お願いします。あと、なんだっけ、有観客、どうしてもお仕事が間に合わないとか、残念ながら来れない方は、YouTube で配信なのかな、ね。2000円で YouTube 見れるということなので、ぜひ、アーカイブも残りますので、買ってください。買ってください。見てください。お願いします。お願いします。はい。じゃあ、早速22人も来てもらってます。ありがとう。ありがとうみんな。ちょっと初めてすぎて、コメントとか全然読めてませんが。そうなの。全然慣れてないよね、私たちね。はい。そうなんですよ。サッチーさん。コーヒーそうなんだ。ラブちゃん飲んだの。じゃあ絶対飲もう、今回。ね。よし。で、今、なんかこう、タヒチアンのダンスとか文化を普及するために、シルクロードさんが12月、年内ずっと、いろんなイベントをしていただいて、ボル3から先も4、5、6と、もう告知されてらっしゃる先生たちいっぱいいますけど、本当にこうね、ダンサーたちを踊る場を提供してくれたり、本当に力になっていただいていますので、ぜひいろんなイベントに、いろんなね、すごい多種多様な方のタヒチアンダンスが見れる機会になってると思いますので、いろんなスクールでね、ソロダンサーだったり、グループで出たりされてますので、ぜひ見てください。見てください。はい。では、早速ですが、見どころ。シャンパン激うま。飲んだ？いいな。そう、なんかね、買ってもらってたよね。シャンパン出してるの？違う、さっちゃんどういうこと？あれはさ、買ってくれたんだよね。触れないとこかな。そう、買ってもらってた。そういうことですね。ね、トークショーでね。じゃあ今回の、マファトゥ、レレアトゥア、バルアのショーの見どころというところで。そうなんです。お話ししていきましょう。はい。一つ目、じゃーん、いきます。はい。子供たち、レレアトゥアのスーパーダンサーちゃんのさくらちゃんとサラちゃん、そしてマファトゥのサラ、ダブルサラ、トリプルで、ちょっとトリプル
ね、ねやってもらいます。コラボコラボすするんですよねるんです。それがまたとってもなんかこうすごいね。なんかちょっスクーと練習ルの枠を超えて1回しか練習をしていませんがそうなんです、この間練習した時ももうね無理難題を言ってもねそうすぐねそうなの。頑張って本たよね当にね、もう何でもやってくれちゃうの。これやってほしいなって思うことを言うとね、やってくれちゃう。まどか子供たち先生スパルタだからいやいや、そんなことない私はできないけどこれできるよねあっちやってそんなことありませんよ。違いますよ。やってましたねでそうもなんです。その3人たちがねコラボをして一緒に踊るっていうところもすごくそうなんです。はいめちゃくちゃパワフルなんで、ぜひ応援してください。楽しみにしててください、見どころの一つ目ですじゃあナンバーワン。はいそナンバーして2つ目ディディーン。フレッシュファッション今日ですね今日2人でね、そうですね朝、何時朝こう起きたの？私はね5時に出てきました、朝の5時に車を運転してね、こんな朝からね、ずっと一緒にいるね一緒にいるね。5時に2人で買い出しに行ってきましたのでそうなんです。行ってきました花。お花たくさんねでね、明日ね、みんなで作ります。トゥイトゥイしちゃいますはい、頑張って可愛く作っていくので、はいぜひね、それも見てほしいなって思います。なのでコスチュームにもぜひ注目していたそう、だきたいコスチューム注目してください。ね、ねマナーを込めて。コラボ楽しみですってみんなそう、嬉しい。ありがとう本当にね、可愛いし。みんなメールくれてるありがとうございます、ね、優しい。本当見てくれてありがとう、みんな。今ね。そうなんです。コスチュームも、ね、フレッシュ楽しみです、ね、楽しみ、そう、楽しみ。つけて踊ってても匂いがね、もうするから、そう気分が。そう、エネルギーがね、やっぱり伝わってくる。ね、そう、聖火のエネルギーと自分のエネルギーが、この一体化した時に、本当に来てて全然違いますよね。ひんやりした葉っぱの感じとかもね。ねえ、そうだよね。なぎちゃんもこの間見ました。タヒフェスタで、そう、皆さんも。すごい、みんなね、素敵だった。で、あれですよね、タウルアさんも、前回のシルクロード、フレッシュ、オールフレッシュで行かれてましたね。みんな最近、ね、フレッシュ、すごい素敵に作ってらっしゃって、楽しみですね。お花とかも、やっぱり生きてるので、ちょっとね、枯れたりとか、あとか先生、エネルギー強すぎて枯れてる。じゃあそう、私ね、なんかね、昔からそうなんですよ。でも、なんかこう、悪いことではなくて。エネルギーがね。そうなんです。ね、でも今ね、うちにあるね、お花ちゃんとか、お花ちゃんはいないか。こうフレッシュちゃんたち。結構みんな元気にいる。で、モンステラなんかね、2メートル以上のね、壁のところまで伸びちゃったりとかしててね。こんななってますね。そう、こんな暴れちゃっててね、モンステラがね、すごい元気に育ってます。ロミヒちゃん、まどか先生が作る衣装、とても素敵です。いや、もう、ロミヒちゃんのいつも、見てます。本当に可愛くて。ね、本当に、みんな器用。フレッシュの衣装って本当に一瞬で、その時に使って、もうずっと残るものではないので、寂しいんですけど、本当にね、嬉しいですね、もう。持って3日ぐらいですもんね。そう、なんか一つ一つ思いを込めて作って、本当だ、くるくるしてる？大丈夫だ。戻った。そういうことが起きるのよ。戻った。ほら、またおかしい。電波が悪いのかな？そうかな。見えてるかな。でもこっち大丈夫そう。オッケー。こっちは大丈夫。そう。ね、なので、そこのフレッシュも皆さん楽しみにしててください。次、見どころ。3つ目。これね、テーマですね。テーマなんですが、これはね、ちょっとお楽しみ。詳しいことはね、そう、詳しいことは見て、感じてほしいなっていうところがありますので、ざっくばらんに言うと、そうなんです。このテーマをね、決めた時に、どんなテーマにしようかって、まどか先生と打ち合わせをしてたんですけど、たまたまね、自分たちがそれぞれが表現したい内容が一致したんですよね。そう、これびっくりしましたね。そしたらもうあれよとこのテーマについてこう作り上げていこうっていう方向になって、なので結構ね、結構壮大なテーマを掲げてしまったんですよね。
なので、実は、はい。ちょっとそのテーマが何かっていうのは見ていた人のお楽しみにはなってしまうんですけど、はいかなり壮大なテーマを立ててしまったので、それを表現できたらいいし、いいなと思ってみんなに伝わればいいなとそうですね思。っていますが、はい。ぜひ、はいぜひぜひ、見てください。ということで、はっきりとしたテーマは、実は内緒です。こんだけ振っといて。振っといて、そう、内緒。ハワイから七瀬が。すごいね。ありがたい。そうなんです。なので、テーマっていうところも、ね、楽しみにしててください。何か質問とかありますか？質問ありますか？今日ね、インスタグラムにね、質問ありますかって書いたんですけど、誰からもちょっとコメント見てない。愛子先生。ありがとう、ラブちゃん。そう、もうね、ラブ先生、バルアのラブ先生も一緒に踊っていただいて、このテーマを巻き込みまして、そうなんです一緒に表現していただけるのをすごい楽しみにしてます。そう、バルアさん、この間もシルクロードでね、踊ったばかりで拝見させていただきましたが、本当にドラマチックでかっこよかった。ねえ、見ました。めちゃくちゃかっこよくて、ちょっと緊張しだしちゃった、逆に。ね。そうなんです。なので、皆さんのね、この作り上げる世界に負けないように。ね、汗だくで頑張ってますが。頑張ってます。練習もうちょっと頑張ります。楽しみ。でもね、すごいワクワクしてる。そうなんですよね。ね。そう。で、初の試みとかしちゃってるしね。初の試みしちゃってるしね。そう、インスタライブとか慣れないからさ、なんかこう何喋ったらいいかわかんない。それでね、今からね、なんだろう。先生たちのコラボもありますか？やっちゃうんですよ。なぎちゃん、そうなんです。愛子ちゃんありがとう、ラブちゃん。そう、コラボしちゃいます。これね、すごい何年前に、何年だ ?7 年 ?7 年前の、この私たちのコラボの曲の話。そうだね、7年ぐらい前。7年ぐらい前に習った曲を2人で今一生懸命振り起こしして踊ってるんですけど、めちゃくちゃなんかね、思い出しながら踊ってますが、結構ね、2人とも好きな曲でね。なんか明るい曲なんで、ぜひ見てください。でもなんか、まどか先生の隣で踊ってると、すごいエネルギーがいっぱいなんで、お互い様です。心地いいです。もう私もそうなんです。ね、楽しいです、本当に。コラボとか。ね、シルクロードの、何回か出演させていただいてるんですけど、やっぱりいろいろな先生と、なんかコラボできるっていうのって、なかなか他のイベントでは、なんだろう、できないわけじゃないけど、まあね、ないじゃないですか、あんまり。だから、本当に楽しい。楽しみ。ね、なんか、スクールを超えて、なんかね、つながりがある。なんか、こうしてね、なんだろう、いろいろな先生と交流できることとかも、やっぱり、なんかつながりが大事というか。でも、結構そういう場ってみんながコラボして新しいものを作り上げてるの、結構ね、見ますからね。そうなの。すごくありがたい機会ですね。先生も。お手焼きはありますか？秘密ですけど。面白いこと言いますね。いなみ先生。やっちゃうそうか。お手焼コラボね、見たいです。じゃあ見に来てねお願いします。皆さんぜひお席のご予約お願いします。そうです。まだできると思うんで、シルクロードの予約サイトはインスタグラムに載ってますので、ぜひね、毎日アップします。後でまたアップしますので、そこから予約もできます。予約してください。ありがとうございます。じゃあここでサプライズ呼んじゃおうかな。誰か呼んじゃおうかな。ここの皆さん、今からサプライズで誰か呼んじゃおうか。どうやって呼ぶんだろう。呼ぶとこない。あっちだ。そっか、そうだね。今から
今からね、ちょっとサプライズあります。やっちゃいます。急に来ちゃってびっくりしちゃうから。ね。ね。あれびっくりしてる。やり方わかる？びっくりしてる？いける？いけますか？帰ってきた。今からね、ちょっとサプライズ。どんな感じですか？あそこ先生。招待済み。もしもーし。もしもし。謎だよね。でも、今日まだ雨降ってないですね。皆さん連休、あ、そうなの？本当？でも今見て、OK です。じゃあ、あれですかね。じゃあ今からサプライズします。皆さん連休何してますか？連休は何してますか？私は毎日レッスンです。明日は衣装を作ったりする。ね。わかるかな？入り方。あ、いいよいいよ、ベロベロさん。いいよいいよ、ベロベロさん来てくれるの？ご主人なんですけどね。ベロベロさん来てくれるの？じゃあちょっとダメですね。ダメですか？なんかサプライズ今お願いしたんですけどね、却下されちゃった。じゃあ、裏話とか。オッケー。じゃあ裏話しちゃいます。なんかじゃあ質問とかあったら答えるか。でもなんかちょっと私がびっくりしたのは、よく打ち合わせを電話とかでしてたじゃないですか。はい。で、私たちエネルギー量が強すぎて、よく携帯固まったり、固まっちゃう。高熱によりシャットダウンみたいなエラーがね、出てきたりね。すごいしてて、まどか先生にだけ、LINE が繋がらないっていう事象が何度も。いや、全然、あれしてないですけどね。あれしてないですけどね。ブロックとかしないんですけど。毎日ゴロゴロして。ね。そう。ならないに頑張ります。バイ、ベロベロさん。ベロベロさん、お久しぶりですからね。じゃあよろしくお願いします。待ってます。そうなんです。なんか、二人でね、そう、私もエネルギーが強いというか、なんだろうね。でもタヒチアンダンサーってそういう人多いんじゃないかなって思います。みんなどうですかね？なんかこう、やっぱり、マナとかを感じながら踊ったりとか、いろいろな伝説の意味だったりとか、文化とかをなんかこう思って踊ってると、やっぱり自分の中のなんかこうエネルギーってどんどん強くなったりとかしてませんか？ダンサーの皆さん。ね、そういうのを、なんだろう、感じ取ってシェアするみたいな、そういう風に踊れたらいいなって常日頃から思っているので、まあ多分きっと携帯も壊れちゃう。そう、携帯壊れちゃう。すぐ携帯壊れちゃう、私。本当に今回はね、なかなかね、打ち合わせができないくらいね、何度も止まって。そうなんです。ね。まあそんなこともありましたね。あったね、あった。そう。あとは、なんだろうね。まあだから2日前に一生懸命練習してることも裏話。実はね、そうなの、実はね、そうなんですよ。私たちの2人でやるデュオの曲をね、今更今日必死こいてやってます。そうなんです。めちゃくちゃ必死こいてやってます。でも、いい感じになってきましたよね。そうなの。結構いい感じ。自信持ってる。自信持ってる。楽しみにしてて。ありがとう。そうなんですよ。ね。なので、見どころはそんなところでした。はい。エネルギーを上げてください。カメハメハ
頑張れみんな。そう、頑張ろう。ありがとうね。あ、ゆうこも私も昨日必死でありがとうございますね。楽しみ。本当に楽しみ。っていうかもうバルバの先生方もそうですけど、最近ね連日でねありがたいことにステージイベントとかコンペとかがね戻ってきてるので、すごいですね。もう目白押しじゃないですか。もうバルアなんてあれじゃないですか。連チャンだった。そう。ボイソとねえ、本当にみんフェなスタ、シルクロード、パワフル。みんなですよね。そう。皆さん。でもやっぱりこう有観客、お客さんのいる前で、マスクもなしで踊れるって本当にありがたい、気持ちよかったですね。あとあれですね、声とか歌ったりとかもいいよって言ってくれるまでもうちょっとなのかな。うん。ね。本当ですね。そういう日が戻ってくるといいですね。やっぱり大きな声で叫びたいですよね。うん。あ、私も必死こいてる。あや頑張れ。後で。あやちゃん練習しようね、後で。そうね、本当。あ、とみひさん、忙しいのに美しさを保つ秘訣は何ですか？ちょっと待ってください。私は結構もう、お年齢がね、あれなんでね。でもですね、あれなんですよ。まどか先生はね、すごいショートスリーパーなんです。3時間ぐらいしか寝てないんですよ。そうなの、私。結構今日はちょっとね、寝不足でね、実はね、2人ともね、ちょっとノーメイクに近い。本当にね、今ね、ちょっと急いで眉毛だけ描いたりとかしたんですけど、本当ノーメイクでね、いい加減にしろ、こんなインスタライブ。頭とかボサボサだし、なんですけど、本当にすいませんが、そう、私、結構ショートスリーパーで。そうなんですよ。3時間ぐらい、ね。短時間でそう。短時間寝て、ギュッと寝て、パッと起きるみたいなタイプで。よく食べることがいいですか？そうですね、すごい食べます。1日5食ぐらい。コストコのマドレーヌの30個入りを半分以上食べるそうです。そう。ちょっとね、今ね、痩せてきちゃってね。そう、ちょっとね、忙しいから痩せちゃったらね、ちょっとデブ活してるんです、私。なんで、30個入りのマドレーヌを一人で17個ぐらい食べました。でも、まどか先生は本当に、アリがね、あれがすごいないんです。本当に私じゃなくて朝子のことだよね。私シワシワ。シワシワじゃないよね。でも皆さん。でもね、多分ね、タチアンダンサーってね、みんなあれだよね。ちょっとお化けだよね。なんかこう、年齢不詳。そう、やりたいことをやってる。そう、これ、思わなきゃ。そう、やりたいことをね、やって楽しんでるっていうのが、多分、確かに年齢不詳の人が多い理由なのかなって思います。乾杯乾杯みんなまぬいやーあ、ロミーちゃんもマドレーヌ食べてる？食べるよね。私もあれ大好き。ねえ、さちえさん。だからさっちゃん。私ね、さちえの体が皆さんそうしてますか？ちょっとプライベートみたいになっちゃって、プライベートだからいいんですけど、これ、タウルワのさちえ先生の体が私は一番好きなんです。でしかもさ、本当に好き。もう年齢不詳もいいとこだよね。みんなで。そうなの。本当にみんな年齢不詳。まぬいやインスタライブやるから、疲労感軽減っていうのを飲んでみようと思って。そうなんです。ちょっと買ってきたからね。そうなんですよ。ね。そう。なんで、体はね、やっぱり、あれでもね、楽しいことをやるっていうのが一番このエネルギーになる。そうね。心が元気だと体も元気なんです。ね。しかもなんか生徒さんとかね、もう本当に楽しんでる顔とか見ると疲れ吹っ飛ぶよね。ねえ、本当にそう。これはね、お世辞じゃなくて本当にそう。やったかいあったなってね。思います。ありがたいなって思います。だからもうね、どの先生もみんなね、お酒に見えてきた。テンション的なことがそうなんですよ。だからもう本当にね、この夏は本当にいろんなイベントをたくさんの生徒さんとね乗り切ったなって駆け抜けてきました。あとね、またなんだろう、残すところ何ヶ月ですかね、今年。何ヶ月？3ヶ月ぐらいある？まだね、コンペあるんですよ。コンペがあるんですよ。私たちはコンペに出るんですよ。出ちゃうんですよ。いろいろまだ準備もしてないんですけど。これからします。ね、なのでまだまだタヒチアンダンスガンガン踊っていきますので、じゃあ本当は11月にタヒチに行こうと思ってたんですけど、
キャンセルしました。運休が伸びてしまいまして。ねえ、そう、キャン今セルしました。年は行けなくなっちゃいました。まどか先生、何年行ってないんですか？3年行ってないので、もう私は化石になるかもしれない。ね、1年に2回も3回も行ってたまどか先生が3年行かないっていうのがもう。化石すぎて、もはやいろいろと自分のバランスを保つのに、ね、手当たり次第いろいろ頑張ってます。ですね。あ、もやちゃんも来てくれた。ね、あ、もやちゃん。もやちゃん、お席予約してくれたらしいです。ありがとうございます。ありがとうございます。そうですね。今日はちょっと初のインスタライブということで、シルクロードカフェのイベントの見どころいくつかと裏話をさせていただきました。なんか本当にぐだぐだとすいません。してしまって申し訳ないです。慣れてないからさ。多めに見てください。皆さん、はい、まだお席に余裕があるかもしれないので、ちょっと確認してないですけど、ぜひ見に来てほしいし、あとはまあね、YouTube で見れるそうなので、ぜひ購入してもらって見てほしいなと思います。よろしくお願いします。じゃあ、あれかな ?See you! って感じで。ですね、私たちまだ練習しなきゃいけない。衣装も作るし、これからね。今日明日かけて頑張る。そりゃそうだよ。だって月曜日本番だからね。そうなのよ。知ってた？月曜日本番。ね。でもね、めちゃくちゃ楽しみなんで、超ウキウキしてるんで。平日でも行けないけど、大丈夫です。ありがとうございます。ぜひ配信もありますので、皆さん。配信見てください。はい。ね、いろいろと初めてやることをちょっと月曜日はさせていただくので、私は。そうなんです。なんで、楽しみです。よろしくね。See you then. See you! ありがとうございました。じゃあ皆さん、またねー。ありがとう、ももかちゃん、ももちゃん。みんな、またねー。なななんだっけな、江藤さんに教えてもらって。動脈ピースって言ってた。じゃあねー、バイバーイ。